まれるとか、今回は過去一にあってるとか、コメントだけじゃなくていいねハッシュタグレスのレパレさんも一言一句、冗談じゃなく支えられてます。私だって君は尊い存在、もういつもそれ使う社会で、スマホの裏側にだってちゃんと分かる